山うつぼは、浜うつぼか山うつぼ族の多年草。葉緑草を描く寄生植物。従来のシニエングラー体系、クロンキスト体系では、ゴマのハぐさめゴマのハぐさかに含められた。樹木の根に寄生する寄生植物。全体に白色で、ややか紫色を帯びる。地下茎から伸びる多数の根が、機種の根に絡みつき、機種の根の表面を壊して、 中に入り込んで養分を吸収する。地下茎は枝分かれして、地中を這い、白い多肉質の臨片状の葉で覆われる。葉は、株から上部に行くに従って、大きくなり、心形で、先端は丸く、長さ5から10ミリメートルになる。春に地上に高さ13から30センチメートルになる。太い花茎が直立する。花茎には、毛が治療する茎はない。花器は5から7月。 地上の家系に穂のような相乗荷樹をつけ、多数の花をつける。花の基部に膜質で先が尖った狂乱系の包容がある。額は小形で4列し、列片は三角状乱系で先は尖る。額には線毛が治るし、花時の大きさは長さ6ミリメートル、荷地には長さ10ミリメートルになる。花柄は短く、花敢はやや、 赤紫色を帯びた白色で、長さ約1 2ト、mm、ルの神経になり、上唇は2列し、下唇は上唇の半分以下の長さで3列する。湯水は4個あり、下側2本がやや長い。脂肪は2室あり、細長い下柱が1本ある。果実は額に包まれ、長さ5ト、mm、ル、幅3ト、mm、ルになる東乱形の果てで、先は尖る。と2列し、 一から二個の種子を出す。和名山うつぼの由来は、下水が矢を入れる湯気に似ており、また、似た浜うつぼに比べ山に生えることによる。日本では、本州、四国、九州に分布し、低山の矢や湿り気のある落葉樹林中に生育する。うなか、カバノキの木か、柳かなどの植物の根に寄生する。国外では、朝鮮の鬱つ島に分布する。ありがとうございます。